エコシステム産業そのものの仕事は、産業廃棄物の中間処理と呼ばれるもので、中間処理の中でも焼却、燃やして、原油化、かさを減らす、そういったことを、仕事としています。我々として皆さん環境のためにより良い仕事をしていくということもありますし、それが、先ほども持続可能な社会に向けてっていうコメントがあったと思うんですけども、そういったことで、人類にとってその、素晴らしい世界を築くための、我々の仕事を携わっているという意味で、家族に向けても胸を張ってやれる仕事と考えています。